猫の利き手は、オスは左、メスは右の傾向がある。世界一長い猫は120センチあり、バルベル君という。猫は短距離であれば時速50キロでボルトよりも速い。猫は一生のうち約 70% 寝ている。猫の味覚では甘みを感じることができない。